どうも、TF 団の F です。TF 団の T です。さて、いろいろメンテナンス編、今回が第8回目です。前回、引き続き帰り道を走った TF 団。高原の寒さに耐えつつ、ひたすら林道を目指しました。入り口を通り過ぎるミスをしつつも、ついに林道へと到着した二人。久しぶりの道に期待しつつ、奥へと進んでいきます。果たして、2年ぶりの林道は、どのように変化しているのか。早速続きをご覧ください。それではどうぞ。バルリーさん楽しみに、はい、プッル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 カレーの地球がどっぷー火山を爆発させる。はい、はい、じゃあ行きましょう。いろんな意味でお前カビよし、じゃあリンドタウチもはいよし、一応ね、ゆっくり行ったんですよ。途中で確か名前のついたリンドが前回ここら辺で雨が降り出した。あ、そうだ。ここ走るよとパラパラって行ったことある？え、一回やった。あ、そうだね。へぇ、一人で？いやいやいや、T さんって来ましたよ。記憶にござらんて林道田代線っていう、あの林道がマジ線マジ線がいいなんてだってその林道の名前田代だって犯罪じゃねえ今日はちょっとそっちを走ってみようかな。嫌だよ田代線をどこら辺にある？ね、途中になんかね、T 字路があってそこに看板が出てる。稲瀬だね。稲瀬だ、林道。若干大きめの石が転がってる。この間さ、はい、テレビで鈴木出てたよ。ああ、まさに。ああ、はい、いや、相変わらず歌うまかったんやけど、うん、顔めっちゃでけえな。だからやっぱ昭和やなと思ってなかったな。親近感湧いたわ。稲瀬だねと思って。稲瀬だ。顔後ろだ。えらの下がガタガタ。うん、なるね。おかげで俺のミラーが下がってきて。いや、自分もなんか、ミラーがこっち向いてくる。段差が進んで、おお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 おぐらいいいやけど、この方がアスファルトが立っとるんだ。そうだよ、継ぎ目がさ、あの継ぎ目にちょうどタイヤ当たったらよ。そうだよ、あげるカーブミラーが見えるあの木で隠れたら何も見えるほら見えんやろ、またシューターパイこんなんばっかだよ、ここ枝が張り出してる。いいね、こういうところがちゃんとしときゃもっといけないけど、一番気持ちよそうなところにそれがあるけどな。まっすぐなところにないで、車作業中、作業中え、これこんなやったこんな、なんかこんな汚かったいやあ、これ全部木切って運びようだけか。ああ、トラックとかも多い。車
車あったってことは車来るな。ああそうだね、確かに。いや結構あるなんていう、こうやって見ようけど、より注意深いなとか。でかい車とか来そう。今の試験問題ではバッてですけど、常に注意深いだからこういう道だからと、雨の日だからとか関係ないと常に注意深い。そんなん関係ねえそんなん関係ねえはい、スピードオーバーおーおー、これお手口なんか道のかって分かんないほんなんや林道にあるあるのあるまあ、登山とかにあるよね。アースクエイクみたいな振動がパワーアップしてきた。お前この間の動画でトシちゃんの悪口言ったよ。そういえば、あの旅じゃぶち上がんねえだろって文句言ったろお前。悩み事を隠すのまでいいって言ったよ。旅はダメだって言ったろお前。ダメ、言ってしまいました。トシちゃんバカにすんな。すいませんでした。おかしい、記憶がなんか違ってる。サンサンジャニーズバカにしよったろ。お前そもそもジャニーズで一番誰が好きやん。ジャニーズで、うん、ああ、エアロな、ジャニーズな。エアロ、エアロスミス関係ねえ。ドラゴンズマイアイズがいい。あれ毎回どの映画か忘れる。アルマゲドン。それしかねえやろ。あの頃なんかこう地球の危機救うみたいな。もう一個ねえか。インディペンデンスデーか。なんかもう一個ある。ピンクフロイド。We don't need the education。え、ビーチャー。知らんこれ。ピンクロイド知らん。知らん。あ、そう。勉強した方がいいよ。なんでもいいよ。風が揺れてる。波が歌ってる。あ、これ怖えな。こんな道あった。ここは記憶ある。なんかその右手になんか登る道がある。お前の記憶は信用できんけよ。なんか頂上に道みたいな。天空道路。天空道路。いやー長いねここね。ここは長い。懐かしいね。あ、今のとこ、今の右とこ。久しぶりだね。あ、危ない。もうすぐ多分林道の看板がある。早し。左に曲がる道がね、確かある。左もある。右に曲がる道？うん。どんな道？普通のアスファルト。普通のアスファルト。これ？これ？これかな。これ行き止まりやね。行き止まりやな、まだ。なんと見ろや！この道行き止まりやろうが、あれ。ああいうのが事故の。行きたがるな。まださ、記憶当てにならん。そんなこと言ってないままゴールにたどり着くんじゃねえお前。まあ高いやけど。で、さっきの左の道は正解やったとかやめた。確か右やった。あ、これや。これ。あ、これや、これ。あ、田代元村。どこに行くんこれ。西山の中津川の方向には行けるけん。あ、ぶち抜くってこと。うん。あ、人おらんとは思うんやけど、怖えんや。ここ初めて。ここは初めて。ここからは初めて。皆さん、これが林道田代線ですよ。お、妙祖。お、妙祖や。お、本当や。ほらほらほら、これ妙祖っつんの。お前知らんかもしれんけど、これ妙祖っつんの。これ空気圧なんかすげえ高い気圧。いや、自分も高い。これ高いよ。気引かしていっぱい入れてくれた。この気はちょっといらんかった。なんかズルズルなる。おー、まさか見ごろ。え？ああ、まっすぐか。
たこれでもだって聞いておるよ。ああ、じゃあまっすぐ、まっすぐでいい、まっすぐ行く、いいよ。ああ、よし。なんかお前のペースがよくわからなくて前に行かした方がいいなと思って初めての道、気持ち悪いなと思ってあれ、もう終わった。え、お前なんかさ、カバンに入った鉄瓶のやつがあるけど、なんなの、あなたのすげえなんか口開いてるそう、なんか物が落ちてねえか、ちょっと不安でしょうがない。いや、なんか携帯落ちてる携帯、携帯ここに。ようそんなとこ置けるなここにって触った瞬間なかったらもう冷やせ。でも一人で取りに行け絶対戻らんもうどこで落としたかも分からんおー、あ、また見ます、あれ、また終わった皆さん、今そいつ両足だらしましたよいつでも設置できるようにしましたよ僕近くで見てますから分かるで。最後までご視聴いただきありがとうございました。よければチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。コメントもよろしく頼むぜ。それでは皆さん、お疲れっす。